mad. I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. どうも、激辛ジョニーです。今日もみんなの心火をつけちゃうぞ。やってきましょう。はい、というわけで今回ですね、東京板橋区にあります、ラーメンバーですかね、ラーメン屋さん、ジェイズラーメンさんに、やってきました。こちらにですね、さまざまなこうラーメン、そしてね、夜はね、バーとしてもね、お酒もガンガン飲めるラーメンバー的な感じなんですけども、お昼はね、普通にこうラーメン屋さんとしてやっております。で、今回ですね、いろいろなラーメンがあるんですけど、今回ですね、こちらにですね、辛いつけ麺があるということで、今回ね、この辛つけ麺というものに頼んでいきたいかなと思います。一応ね、辛さが3段階分かれておりまして、辛め、中辛、やや辛ということでね、辛めをね、多分うま辛つけ麺なんでね、今日はねちょっと美味しく、このジェイズラーメンの辛いつけ麺をすすっていきたいかなと思います。なんだかんだね、僕普段東京で活動してるんですけれども、板橋区でね撮影するのは今までなかったということで、ね、初の板橋区での撮影になります。それでね、しばし待ちましょう。あっちょ、はい、来ました。辛つけ麺うまそう。いい匂い、そして結構見た目がもう真っ赤っかでいかにも辛そうですけれども、いただきます。さあ、ジェイズラーメンの辛つけ麺、辛さ辛めお手並み拝見ですよ、ということで、さあ、うわ美味しそうだな。ちょっといかにも辛そうです。ちょっとね、スープだけちょっと、味見したいと思います。いただきます。スープは豚骨ベースになってます。ああ、いいね。今辛い。豚骨の出汁が効いててうまいですね。唐辛子をね、この3種類ぐらいブレンドして辛みを出しているそうです。はい、じゃあちょっと麺もつけていきましょう。唐辛子の辛みがバンと口の中を刺激しますけど、うまいな。確かに結構辛め。うまっ、おいしい。これね、つけ麺のこのスープはね、メンマとか卵、チャーシューとかいろいろ入ってます。ごまも入ってますね。うまっ。麺はちょっと太めで、この辛いスープによく絡みつきますね。でちょっとね、こう半分ぐらい食べ終わったんで、ちょここでこの卓上にあるね、唐辛子と、ちょニンニクを足して、ちょっと味変タイム、追い辛タイムでいきます。ニンニク合うわ。唐辛子もうまいな、これ。追い辛、追いニンニク最高だな、これ。うまい。これは素晴らしい。
素晴らしい、好きだわ。麺は食べ終わっちゃったんで、最後にこのご飯はちょっと最後足して、このスープまで飲み干したいかなと思います。これは美味しいよ。下の方は僕らしか沈殿してない、結構辛みが強いですね。ごちそうさまでした。それでは辛さレベルの発表していきましょう。ジェイズラーメンさんの辛つけ麺、辛さ、辛め、辛さレベル、ジャラドラジャン、辛さレベル7です。おめでとうございます。はい、いやーちょっとこれ、ね、食べ終わって今、まあ、数分経ったんですけど、こう後からねこうじわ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 とこう顔の周りが熱くなって、結構汗かいてきます。はい、デトックス効果満載でございます。3種類の、ね、唐辛子をブレンドして辛みを出しているということで、ね、非常にやっぱあのパンチのある辛さでした。そこにですね豚骨ベースのスープが、麺によく絡みついて、ごま、ネギ、チャーシュー、メンマ、それぞれの具材がねいいバランスで美味しく食べたのではないでしょうか。まあ途中でねニンニクと唐辛子、粉末と唐辛子、足しましたけれども、これおすすめ。うん、個人的に結構僕ニンニク好きの大のニンニクラーなんでね、これ美味しかったな。ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ゲイカブログ、ツイッターと更新しますのでぜひフォローの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。またね、あちゃう。